from a place of hardship. Comes a place of flourish. In return, it's for a reason. That I couldn't say it. Yeah, I don't find time to think. I deserve growth with me. I should preserve something by hitting you.はいどうも、いつもね動画見ていただいて本当にありがとうございます。57さおっちゃんのねゆるい毎日のねガレージライフをアップしてます。それで私の動画は参考になるとかコテコテのね整備とかそんなんでは全然ないんですけどね、本当に箸休めっていうぐらい時間つぶしぐらいの感じでね見てやってください。それでね今日は何をするかといったらこれモンキーちゃん今ちょっとジャッキアップしてるんですけどね、なんかちょっと気になることがあってね、前回遅延を掃除してた時にねなんか引っかかってたんですけどね、とりあえず目的が遅延をね、とりあえず洗ってみるっていう感じでやってたのでね、その日はスルーしたんですけど、今日ちょっとねジャッキアップしてね、チェックしようと思ったらねなんかねこすってるんですよ。ずっとね何かこするんですよ。でこすってるこれずーっと見てもねわからないんですよ。でわからないのにね、こちゃこちゃやってたらねこちらカマキリがね、また遊びに来てくれてまた中断してねこんな感じです。それでとりあえずもうわからんのでねちょっと後ろばらそうかなと。どう見てもねこれこすってるところないんですよ。チェーンもどこにもこすってないんですよ。だからバラせば何かわかるかなと思ってね、今日はね、モンキーの後ろをねちょっとバラしていきたいと思います。57歳おっちゃんのメンテナンス方法っていうかちょっとどうなるかわからんのですけどね、とりあえず後ろをバラしてみます。なんか私が攻撃しないっていうのが分かったのかなんか安心してこれシートの上とりあえずブレーキ外してこのセンターシャフトを外して、ホイールを抜いてみようと思ってます。よいしょよし、抜けました。はい、結局ねバランスで分かりました。このスタンドのこっち側がね出てるんですよ。それがね、多分タイヤかなんかに干渉してねガスガスって音がしてたと思います。それでねこの一つ悪いところこのねベアリングがねちょっとシャフトをさしていたらちょっとゴリゴリ感があるんですよ。だからもうこれベアリングは替え時と思いますけどちょっとねまさかのベアリング、注文してなかったのでねとりあえず今日はねちょっと吹いてからねちょっと組み直しますけどね原因が分かってよかったです。もう本当に、これが原因だったんでね本当に良かったです。ちょっと今から磨きます。外したついでにこのね普段なかなか内側って磨けんのでね、こういうとりあえずね外側でなしにこの内側だけをね重点的にやっていきます。
ちょっとねカメラも熱すぎてねダウンするのでね、今カメラにね扇風機で風当ててるんですよ。それでこの扇風機の風の音がね入るかも分かりません。ちょっとご了承ください。もしね扇風機の風の音があんまりねガーガー入るようでしたら編集でねもう音楽に変えますので、そのあたりご了承ください。はい、綺麗になりました。ピカピカです。ホイール OK。はい、ついでにねこのブレーキの部分、これめっちゃ汚い。これ普段もう何年も掃除してないところ汚な。はい、綺麗になりました。まさかのね、これねあれからもちょっと磨いたんですけどね、カメラがね熱すぎてストップしちゃいました。それでねもうほとんど取れてません。スプリング磨いたりね、こちょこちょ磨いたんですけどね、まあこんな感じでね、磨きましたっていうか整備しました。もう今からね、組んでいくだけなんですけど、はい、これねシャフトグリスアップ忘れてました。今からねグリスアップします。はいどうも、めちゃくちゃ暑いです。これズボンね、これねおもらししたみたいにね、もう私汗っかきなんですよ。太ももとかお尻とかこの脇汗めちゃくちゃなんですよ。それでね、動画途中にね気がついた方、不快な思いさせたらごめんなさい。そんな感じでね、57さおっちゃんガレージライフ、ガレージで楽しむもね体力いります。この夏はもう本当にね、去年までここまで感じる日はねほないなかったんですけどね、今年はめちゃくちゃ暑いです。それでね、今日はね、やったことをまとめると、このモンキーちゃんね、なんかねカスカスカスって干渉する音がするけど、どこから音がしてるかわからなかったんで、リアを外しました。そしたらね、なんとこのスタンドに干渉してました。それでモンキー自体はどこも悪くなかったです。それでついでにホイールとかね、普段磨けないところ磨いたんですけど、それで唯一気になったのはねベアリング。ちょっとベアリングがもうそろそろ交換時期かなって思いました。それでね、今回はね、ベアリングも注文してなかったのでそのまま組み込みましたけどね、また次回ね、もう少しね涼しくなったらねベアリングの打ち替えもやっていきたいと思います。またその時はね、動画にしますので、見てやってください。てなわけでね、今日の動画はちょっとねカメラもね熱すぎてね何度も止まってね、録音撮影ができませんでした。
これからねちょっと真夏の撮影はねちょっといろいろ考えることが多いかなと思いました。というわけでね今日も57歳おっちゃんめちゃくちゃガレージライフ汗かきながら楽しみました。またこのようなゆるい動画ですけどね、もしよかったらいいね高評価お願いいたします。それでね、また明日の動画でねお会いできればめちゃくちゃ嬉しいです。私の動画はね1日1本夜の7時にアップしてます。それとねショート動画はね昼の12時から12時15分の間にね、これはね不定期にアップしてます。というわけでまた明日の動画でお会いしましょう。さようなら。モンキーでした。おー暑いです。シャワー浴びます。動画最後までご視聴いただきありがとうございます。いいね高評価チャンネル登録もよろしくです。ではまた明日お会いしましょう。さようなら。おっす。